再生数を10倍伸ばす編集。このように聞いたことあるけど名前がわからない効果音5選を紹介します。これから紹介する効果音は Pixabay というサイトの音響効果から無料でダウンロードできます。それでは行きましょう。1つ目はスウッシュやウーシュと呼ばれるこの音。2つ目はインパクト。3つ目はリバース。4つ目はグリッチ。5つ目はブーム。